ダシマットランチャー、ダシマ動画ちゃねこです。ゆうきです。今日は宇宙戦隊キューレンジャーデラックスキュータマコックピットセット01。さあ、すごいもんが出たよ、かなとくん。こちらはですね、キューボイジャーをね、召喚した時にさ、でっかいキュータマに乗って、キューレン王とかにも合体して操作するわけなんですが、まあ、それを、ね、再現したキュータマが出ました。はい。はい。どんな感じになっているのか、見ていきましょう。はい。さあ、外箱はこのような感じになっております。はい。こんな感じで、フィギュアをセットするみたいですよ。ちっちゃいフィギュアが入ってるんだね。こんな感じ、はい、で値段は1680円でした。後ろはこんな感じ、おかっこいいね、こんな感じなんだね、はい、よし、面白そうだよね。出します。じゃーん、おー、キュートモだ、キュートモ、じゃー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 、すごいちっちゃいフィギュア入ってる、ほらすごいね。で、説明書を取れば、おお、うん、さあ、中にはこのような感じで入っておりました。はい、じゃあ、一個ずつ見ていきましょう。はい、まずはこちら、カジキキュータマ。こんな感じになっております。ナンバーがね、見えなくなっておりますね。デラックス版のキュータマと比べるとこんな感じです。はい、で、マースライドのギミックはありません。ここがコックピットになるのかな。あ、開きます。ほら、すげえ。あ、そこにいるんだ。ここに乗るんだね。なんかちっちゃいマークも。あ、ほんとだ。入ってる人。ここにちっちゃくカジキのマークが入ってます。すげえ細かい。そしてこちらがキューレンジャーフィギュアのカジキイエローです。すごいこれ。ちゃんとカジキイエローになってますが、めちゃくちゃちっちゃいです。で、このフィギュアは腰の部分が動きます。だからこうやって、よいしょ、動かして座らせることができます。そしてこのキュータマのここ、こう、よいしょ、開けて、ここにね、セットするわけですよ。はい。こう椅子になってんだね、ちゃんとね。うん。入るかな？入るかな？あ、入った。面白いね。はい。で、このまま蓋を閉めます。で、ちなみにこのコックピットはね、回転します。よ、よいしょ、よいしょ。はい、で、蓋を閉めれば、今度こっち側に、あさあ、そしてその他のキューレンジャーフィギュアはこんな感じになっております。はい、これもね、さっきのカジキイエローと同様、腰が、全部動きますね。腰の部分がね、動きます。はい、はい、じゃあ、シシレットも乗せましょう。ちなみにシシレットもね、ここにちっちゃくエンブレムが書いてあります。乗せて閉めると。おうしブラックも、はい、こんな感じ。はい、乗車完了。はい、そしてオオカミブルーもこんな感じでちっちゃくエンブレムがあります。そして、よいしょ、椅子に座らせて閉める。カメレオングリーンもエンブレムが入っております。そして椅子に座らせて閉める。はーい、こんな感じ。すごい面白い。じゃ次はね、ボイジャーと合体させてみましょう。シシボイジャーに取り付ける場合はですね、このシシレッドのちっちゃいフィギュアを今度はこっち向きに、横向きに乗せます。はい、こんな感じで、横向きに乗せます。で、蓋を閉めてこのまま出しと。はーい、できました。おー、見て、ほら。シシレッドが乗ってるや。うん、なんかすげえ。面白いね、これね。面白い。その他のボイジャーも、キュータマをつけてみました。はい、オーシュブラック、こんな感じです。面白すぎる。ちゃんと乗ってますね。で、カジキイエロー、ちょっとね、斜めになっておりますが、こんな感じ。で、さらに斜めになっているのが、カメレオングリーンです。こんな感じになっております。で、一番多分安定してるかな、狼ブルー、こんな感じです。面白い。ちゃんと乗ってますよ。はい、じゃあ、かなとくん、はい、次はキューレン王にこれでしてみましょう。はい、キューレン王に、合体させる場合は一番最初の向きに戻します。よいしょ、よいしょ、また閉めても、そう、はい、こんな感じにして、さっきからつけ直す
してみました。こんな感じです。よし、こんな感じ。あ、ちょっとこけておりますはい、こんな感じで、乗っております。面白いね。うん、これでテレビのね再現ができますよ。おし、見づらいね。なかなか見づらいですが、はい、これで発光はするのかな、どうなんだろう。はい、じゃあこれでね垂らせてみます。おお、こう、ほら球玉のこう周りがね発光してます。ほらほらほら、あ、かっこいいねこれ。ちょっとオーシーブラックだけ見づらいかな。近づくとこんな感じ。ほらほらほら、あ、かっこいい。はい、それではじゃあ星座ブラスターと連動させてみましょう。箱にはですね、セットした時はすべて球玉と音声が鳴りますっていうことで、まあ、どんな感じなんだろう、やってみましょう。はい、行きます。シシ言わないね。あ、こういうことなのか。じゃあ召喚は、キューポイジャーだって。キューポイジャー。じゃあ特殊攻撃は、デラックス版のシシキュータマとは音声が違いますね。はい、あ、もうピンが違うもんだってピンが違います。え、これじゃあ音声は違うよね。こちらのセットはすべてピンの位置が一緒なので、音声はすべて共通になっておりますね。はい。はい、そんなわけで今日はこちらの宇宙戦隊キューレンジャーデラックスキュータマコックピットセット01を紹介しました。はい。フィギュアがね、あんなにちっちゃいのにすごく細かく、ね、再現されていてですね。キュータマも。キュータマのコックピットもね、すごいかっこよくできております。はい、ただね、ちっちゃいから小さいお子さんの手の届かないところに置きましょう。キューレオンにね、合体させると、よりテレビの再現が、楽しくなると思いますので、皆さんもぜひね、買ってみてはいかがでしょうか。そんなで。今日この辺で。バイバーイ。バイバーイ。ご視聴ありがとうございました。これからはですね、スマホやタブレットでご覧の皆様も、画面タッチで次の動画へ行くことができるようになりましたので、はい、ぜひね、はい、押して、ダンシマ動画チャンネル、いっぱい見てください。はい。それでは、次の動画でお会いしましょう。お会いしましょう。バイバイ。バイバイ。